今回はブルドゥーのディスタンクションという書籍について紹介します。この書籍は一言で言うと超おもろいけれど、人によってはうわー図星ぐさっとくるなーという気持ちになります。ざっくり言うと、趣味っつうのは人それぞれバラバラだし、単なる好き嫌いの話に見えるけど、実は本人が所属する集団や社会階層、慣習行動と切り離せない関係にあるんだ。趣味って楽しいものだけど、それだけではなく文化的な闘争の場でもあるんだという話です。この本ではしばしば自分が生まれ育つ環境がその後の社会的位置や行動を決めるという徹底論的な響きがあって、どうも受け付けないと批判されがちなのですが、ディスタンクションは自己責任論でも社会決定論ではありません。その中間をもっと深く考えてみよう、そういう本です。だからこの本は今までの自分の人生を振り返ることのできる最適の自己理解ツールになるはずです。ぜひ動画にお付き合いください。ディスタンクションはこういう目次になっています。まず第1部、趣味判断の社会的批判。1、文化貴族の肩書きと決闘では、趣味、美的感覚が人によって違うということがどれだけ社会学的に重要なことなのかが書かれます。第2部、慣習行動のエコノミーでは、ブルドゥーの研究の成果がふんだんに盛り込まれております。2、社会空間とその変貌では、社会的位置空間と生活様式空間というこの本の中でとても有名な図が登場します。社会的な位置が変われば生活様式が異なることがわかります。3、ハビトゥスと生活様式空間では、ブルドゥーディスタンクションで最も重要な概念と言っても良いハビトゥスについて説明されます。ハビトゥスが我々の行動の決定的な要因となります。4、マノリ気学では、マとは何かが説明されます。また社会的位置空間の中でどういう力学が働いているかを説明しています。結論としては、それぞれの人間が卓越化を図った象徴闘争が行われるというものです。第3部、階級の趣味と生活様式の5、6、7では、支配階級、中間階級、庶民階級の3つの階級がそれぞれどういった特徴を持っているかが書かれています。自分の経済力や文化資本の多さを持って卓越化を図る支配階級、常に上の階級へ行こうと見計らうあまり振る舞いがぎこちない中間階級、独自の適応戦略を見出した庶民階級、それぞれの性質を見ていきます。では一つ一つ内容を見ていきましょう。この第1部は、趣味って社会学的に超重要だよってことが書かれており、細かな議論に突入する第2部と第3部への導入の役割を果たしています。趣味は人それぞれバラバラだよね、はい終わりではありません。趣味というのは自分の趣味だけで完結するものではありません。自分が興味のない趣味、自分が毛嫌いする趣味とも大いに関連があります。ところで趣味には価値が内在されています。上品と下品、または高尚と低俗という価値です。上品高尚とされるものを正当的と名付けましょう。ここで正当的な趣味と正当的でない趣味が生まれます。音楽で言えばクラシックが正当的だと言えるでしょう。反対に J-POP は正当的でない大衆的な趣味と言えるでしょう。上品な趣味は下品な趣味に対して、高尚な趣味は低劣な趣味に対して卓越化していると認識されます。俺らこそ正当的なんだ、俺らこそ本物なんだ、俺らこそが特別なんだという感情を伴うのが卓越化です。この卓越化をフランス語にしたのがディスタンクションです。趣味における俺らが特別なんじゃい闘争、卓越化の闘争がなされるわけです。クラシックが好きな人は自身の趣味は卓越化されていると認識します。しかし正当的ではない音楽を趣味としている人もここで黙ってはいません。正当的でない趣味もそれはそれで居直るのです。例えばロックバンドがそうです。ロックバンドには、俺たちだってな、あいつらにはないものを持ってるんだよみたいな上への反抗的な眼差しがあります。つまり趣味というのはその趣味だけで完結するのではなく、常に他への趣味への眼差しが含まれています。そして自分の趣味が一番卓越化されている、自分の趣味こそ本物だと思いたいのです。食の趣味でも当てはまります。上品で正当的な料理といえば素材の味を生かした懐石料理などでしょうか。それに対し下品な料理といえば二郎系ラーメンですね。二郎系ラーメンが好きな人は、確かに豚の餌とか言われるけどさ、結局人間にとってこういう食べ物が一番うまいんだよ、俺は好きだぜ二郎系と思っていませんか。それに対し、もう一つ第一部では文化資本の話も出るので言及しておきましょう。そもそも資本とは何かについて確認します。資本は社会の何らかの領域において交換価値を持ち、社会的身体に配分された諸資源のことです。経済資本というのが最もスタンダードですが、これはあなたが持っているお金の量です。要は給料と言っていいです。
ディスタンクションの中で頻繁に出てくるのは文化資本というやつです。文化資本は生育した知的教育的環境の中で身につけてきた教養や趣味の量です。他にも象徴資本というのがあります。これは地位や権威など象徴的記号的なものです。社会資本は骨や人脈です。その人が利用できる関係のネットワークです。これらの資本があれば別の資本と交換ができたりします。もっと具体的に言えばお金が稼げます。ブルドゥのディスタンクションでは特に経済資本と文化資本が重要になってきます。こうした多様な資本の分布によってこそ社会階級が形成されます。ではどのようにして社会階級が形成されるのか、それと同時に生活様式や慣習行動が差別化されていくのかを次に見ていきましょう。この第2部で社会的位置空間と生活様式空間というこの本の中でとても有名な図が登場するのですが、その説明をします。社会的位置空間と生活様式空間はこのようになります。まず縦軸です。縦軸は各人が資本の種類が何であれ所有している資本の総量が多いか少ないかに従っています。資本の総量が多い方が上に分布します。横軸は資本の全体量の中で経済資本と文化資本がそれぞれどのような比重を占めているかに従って分布しています。経済資本に比べ文化資本の割合が多い場合左に分布し、文化資本に比べ経済資本の割合が多い場合右に分布します。社会的位置空間は黒字で書かれたもので主に職業が書かれています。商業経営者と高等教育教授は資本量の総量はほとんど同じであるので縦軸の位置はほとんど同じです。ですが高等教育教授は資本量の中で文化資本の占める割合が高いので左の方に位置づけられています。商業経営者は資本量の中で経済資本の占める割合が高いので右の方に位置づけられています。生活様式空間は赤字で書かれたもので主に趣味が書かれています。焼肉料理、サラダなどと食べ物の趣味もあれば、ヴィヴァルディ、チャイコフスキーなど音楽家の名前もあります。以上説明した社会的位置空間でプロットされた階級構造と生活様式空間にプロットされた趣味が緊密な関係性にあるということが重要です。では次にディスタンクションの重要な用語であるハビトゥスについて見ていきます。ブルドゥディスタンクションの中でハビトゥスという概念はとても重要です。ハビトゥスとは何か。ハビトゥスは個人の態度や好み、慣習行動の元になるような社会的成功のことで、その行為者の過去の経験の沈殿物です。大抵は家庭や学校でハビトゥスが獲得されます。ハビトゥスは行為を規定する構造のようなものです。ハビトゥスは意識されることのないまま個人の知覚や思考、振る舞いを枠付けることによって社会構造を再生産するのです。構造が行為を束縛する。その行為が既存の構造を変え、やがてまた新たな構造として凝固する。この構造と行為の循環構造がブルドゥの打ち立てたモデルです。ハビトゥスには2つの能力があります。1つ目は慣習行動や作品を生産する能力、日常的行動を生み出す構造としての役割です。2つ目は慣習行動の分類システム、慣習行動や生産物を差異化し、識別し、評価する能力です。つまりある行動や振る舞いが上品だの下品だの評価する能力です。生活様式空間が形成されるのはこのハビトゥスを規定する2つの能力によってであります。例えばある人は今までの人生で人前に立つ場面が多く、常に人にどう見られているかを意識する姿勢が身についているとします。こういうのがハビトゥスです。このハビトゥスによりあなたはいつも化粧をし香水をつけ靴を磨くという慣習行動を生み出しています。またそれとともにこのハビトゥスを持つことで人にどう見られているかを意識しない行動をとる人間を下品とみなし、自分の方が上品だと感じます。ところで習慣とハビトゥスの違いは何でしょうか。ハビットって英語で習いますよね。日本語で習慣という意味です。ではハビットに音が近いハビトゥスは要は習慣ってことなのでしょうか。違います。習慣はすでに個人の身体に沈殿し固着した性質を惰性的に反復し再生産するだけのものです。朝と夜に歯磨きするとか、帰ったらまず風呂に入るとか、そういうレベルです。ハビトゥスは常に既存のシステムを更新して新たな慣習行動を生産する強力な生成母体、構造化する構造として捉えられる点が特徴的です。新たな慣習や行動を生む力のある強いやつがハビトゥス。それがないやつが習慣といった感じです。
社会的位置空間というものを先ほど紹介しました。この図の中でどういうグループの人たちが卓越化されるかと言われると、それは時代や場所によってバラバラです。ある時期は学歴の高さが社会的地位の高さを証明すると言われていたかもしれないですが、別の時期にはお金持ちであることが社会的地位の高さを証明すると言われるかもしれません。このように場の力学が生じます。場というのは機能的に分化したそれぞれの領域に近いです。社会空間に分布するひとまとまりの領域だと思ってもらえれば OK です。この現時点の場を陣地として、ある場を標的にし闘争する、そんなことが繰り広げられます。ここで進行しているのが階級闘争ではなく象徴闘争というものです。階級闘争はマルクスの動画で説明した通り、ブルジョアジーに搾取されていたプロレタリアートが政権を奪い、階級構造そのものを転覆することを目指して繰り広げられる闘争のことです。ここではそれではなく、様々な社会的位置にある人々が自分に親しい趣味や慣習行動を正当的なものとして定義し、これを支配的価値観として押し付けることを目指した象徴レベルにおける闘争が繰り広げられます。俺たちが正当なんだ、90年代の曲こそが最高なんだ、〇〇しか勝たん、なんでもいいです。特に卓越化されたセレブと上昇志向を持つセレブではない者の間には熾烈な闘争があります。セレブの卓越性を保障する財や慣習行動が後者の人々によって手の届くものになってしまえば、それらは陳腐化してもはや正当性の印としては機能しなくなってしまいます。自分たちの財慣習行動が通俗化してしまったセレブたちは別の手段を使って自分の卓越化を図ります。こうして流行は移り変わります。セレブたちが自分の卓越化を求めることで新たな流行が訪れるのです。象徴闘争とはマウンティングやポジショントークに近いです。こうして見ると親近感が湧きますね。いくら学歴が高くても収入が高くなければ意味がない、これも文化資本を重視するか経済資本を重視するかの立場上の違いで起こる闘争になります。ではここまでのまとめです。ブルドゥによる人間の慣習行動の生成モデルを少し具体的に言うと、次のようなモデルになります。行為がどういう要因で規定されているかを要約したものです。資本は資本量と資本の内訳が重要です。ハビトゥス、資本、場が要因となって行為が生成されます。そしてその行為がハビトゥス、資本、場を再構成します。こうした循環構造があるとブルドゥは言います。支配階級またはブルジョア階級とは、社会空間の上層部にいる人たちです。先ほどの図で言えば縦軸の資本量が多い人たちです。この階級をより詳細に分析したのがこの章です。支配階級とはいえども、支配階級の人たちが皆同じハビトゥスを持っていたり同じ慣習行動をすることは全くありません。では支配階級の中を見ると、さらにどのように分類されるのか、この図を見てみましょう。これは先ほどの図から支配階級が分布していた領域のみをピックアップしたものになります。この図は横軸は経済資本と文化資本の比率ですが、先ほどとは縦軸が異なります。縦軸はブルジョア階級への古参性、すなわち昔からブルジョアの趣味や慣習に慣れ親しんでいるかです。古参性が高いほど上に位置しております。赤字が各職業で、黒字が性格や性質、趣味が書かれています。支配階級の人を比較したときに重要なのがブルジョア階級への古参性です。例えば同じ職業の2人がいるとして、量的にはほぼ等しい文化資本の所有者であっても、それらをどのようにして獲得したかの経歴は違います。例えばブルジョア家庭に生まれ育って自然に身についてきたのか、それとも学校で勉強したり自分で努力して身につけてきたのか、端的に言えば文化貴族は成り上がり者という違いです。文化貴族は大学教授の息子、政治家の2世などを想像してみると良いです。文化貴族の場合、何の主張もなく余裕のある姿勢や自然な振る舞いを行うことができますが、成り上がり者は苦労して文化資本を手に入れてきたので、どうしてもその振る舞いにはぎこちなさがつきまとい、何かにつけて気遅れを感じたり緊張感を覚えずにはいられないのです。仮に美術館に行くとして、文化貴族は落ち着いた心持ちで作品を鑑賞できるかもしれないですけれど、成り上がり者にとってはこの美術館は見たと自分に言えるようにするために美術館に行っているかもしれないですね。絵の良さがいまいちわからないので必死に美術史を勉強しているかもしれないですね。このように同じ文化資本の量を持っていても余裕であるかそうでないか人によって分かれます。そしてブルジュアの卓越性、上品さというものは余裕さに現れるのです。
話し方においても立ち振る舞いにおいても緊張の中でくつろぎがあり、行儀と節度の中にゆとりがあります。文化貴族には余裕さがありますが、成り上がり者的な信仰のブルジョアにはその余裕さがまだ足りていないことが多々あります。受験勉強でも似たようなことがあります。私は東京大学に合格した新大学生、地方の進学校出身で、勉強過程は頑張る、努力、成り上がり的なアプローチでした。それとは違い、文化貴族と言える人と何人か知り合いになり驚愕したの。なんというか、地に対する余裕さが違うの。私の方が生真面目で勤勉な感じはあるのに、知識量は完全に相手の方が多いみたいな。なんかレポートとか研究のクオリティも彼の方が何倍も高いの。同じ東大生なのにどうして。私は知識を差別化のツールと捉えすぎていたのかもしれない。知識が足りない時に恐怖を感じるのが私なの。それに対し文化貴族の方々は、自分が知識を持っていることが当たり前であるかのような心持ちなの。要するに私のハビトスは一言で言うと、頑張る、成り上がる的なものであり、それは言い換えると余裕のなさでもあるの。といったことが私も経験としてあります。共感してくれる方はいるでしょうか。また先ほどの横軸に注目しましょう。経済資本の配分が多いか、文化資本の配分が多いかで卓越化の仕方が異なります。経済資本の配分が多い商業経営者などの人たちは、お金がかかる趣味を好みます。ブルドゥが取り上げていたのは観劇です。観劇は入場料が高く、華やかな衣装を身にまとう必要があります。観劇ができるということ自体がすでに自分の卓越した社会的位置の証明となるのです。反対に文化資本の比率が高い教授や芸術家は美術館などを好みます。彼らは作品の内部に関心があるからです。つまり作品をしっかり鑑賞できるか、芸術を見る目があるか、そういったところに卓越化のモチベがあります。逆に観劇のような高い入場料は邪魔でしかないのです。観劇というと今の日本人はイメージしづらいですが、非日常感のある立食パーティーなどが似ています。あなたはそういうのは好きですか？自分を見せびらかすことに興味はないとお考えですか？まとめですが、経済資本の配分が多い人は自分の経済力をもってして卓越化を図る。文化資本の配分が多い人は文化的生産物を見る目があるかで卓越化を図るということです。続いて中間階級です。その名の通り、社会空間の中間的な領域に位置する階級で、プチブルとも呼ばれます。プチブルジョアの略です。彼らの目には上に位置する支配階級と下に位置する庶民階級が映ります。また人間誰しも上に行きたいなと思います。ブルジョアな生活様式に憧れ、その正当性を承認せざるを得ないのです。しかし彼らは文化貴族の血統を受け継いでいるわけではないので、支配的文化を享受するにふさわしい知識を十分に持ち合わせていない。その落差を埋めるために上昇戦略に乗り出すのです。例えば質の高い芸術に触れてみるか、教養を身につける本を読んでみるか、雑誌を読んでセンスの良いインテリアや料理を生活に取り入れてみるかなどが挙げられます。自分がもっと上の階級に行きてーと思った時、とにかく支配階級の世界の価値体系を無条件に肯定し適応していかなければ、そもそもその世界にすら入れません。これをことわざで業に入っては業に従えと言ったりします。したがってブルジュアになりたいプチブルは、自分が正しいと思うか思わないか、美しいと思うか思わないかではなく、その憧れの世界で正しいとされているものを正しいと思い、美しいとされているものを美しいと思わざるを得ないことになる。こうした支配的な文化を無条件に肯定する傾向を文化的善意とブルデュは呼びました。わかりやすい例は意識高い系です。意識高い系はビジネス書に書かれたフレーズを無条件に肯定し、すぐに気に入ったと思う横文字や専門用語を使いたがるのです。性急な判断、これがプチブルの特徴です。プチブルは錯覚に陥りやすいです。対して正当性のあるものでもないのに正当性があると勘違いしたり、俗っぽいものを高尚なものと勘違いします。それを狙って中間階級の人々から見れば、本来は手の届かないところにあるはずのブルジョアな正当性を手軽に入手できるものに思わせてくれる商品は多いです。〇〇学、〇〇の哲学と名付けたビジネス書などが該当します。またクラシック音楽を大衆的にアレンジしたものも該当します。要は高尚と通俗、貴族と大衆のミックスが商品化されがちということです。ブルドゥもこう言います。それらは供給された生産物が即座に近づきうるものであるということと、それが外側には文化的正当性の表徴をまとっていることという、普通は相入れない2つの特性を結びつけることによって、もっぱら自分は正当性の高みにいるのだという感情を万人に与えることを目指して作られているのである。商品を作る者たちはこうした人間の欲望を理解しているのです。
ブルドゥは中間階級に関してさらに辛辣なことを言います。中間階級は文化のゲームをゲームとして遊ぶ術を知らない。文化というものをあまりにも真面目に考えすぎるため、ハッタリを聞かせたり、人をペテンかけたりすることができず、あるいは単に文化と本当に深く親しんでいることを証拠立てる距離を置いた余裕や屈託のなさを持つことさえできない、と言います。中間階級は文化資本を努力して身につけたので、振る舞いがぎこちなくなるんだそうです。自然な振る舞いができず、いつも不安との戦いです。プチブルの大きな特徴はつかめました。ブルドゥはプチブルを3つに分類し、さらなる分析を加えます。社会空間の中央右側に位置する人を下降プチブルと言います。この領域は職人、小商人が多いです。昔ながらの秩序にこだわり、抑圧的な態度を取りたがるのが特徴です。典型的な中庸思考を持っており、背伸びして浪費したり、新規な趣味に追随したりするのを嫌います。そして自分の身の丈に合った生活を志向します。社会空間の真ん中に位置する一般管理職、事務員などの人たちを実動プチブルと呼びます。この実動プチブルに対してブルドゥはこんなことを言っています。少しわかりづらいですが聞いてみてください。教育の努力による段階的進歩を約束されている彼らは、教養と知性の巧妙に対する信仰に基礎づけられた進歩主義的世界観へ、そして各人をその学業成績に応じて処遇することを目指す穏健な開業主義へと自然に向かっていく。要は上昇志向が強く、自分自身を常に開業しようとする人たちです。その強い上昇志向ゆえ、上からの指針や盲目的に従って実行に移す人と、ブルドゥは結構辛辣なことも言います。社会空間の中央左側に位置する人を信仰プチブルと言います。広告業者、ファッションデザイナーなどの人たちがいて、上流階級出身だけど中間階級の人もここに位置するのだとか。この信仰プチブルも実動プチブルと同様、上昇志向が強いですが、もともと文化に対して親しみ深い関係を持っているので、的確な美的、倫理的判断を下すための嗅覚を備えているのです。卓越したものと通俗的なものを嗅ぎ分けることができます。必要性の適合の位置形式、したがって必要なものの需要、避けられぬものへの臨終の位置形式が含まれている。庶民階級は選択肢が少ない中で独特な適応戦略がなされます。具体例は、ワインとか日本酒とか高いお酒が買えない中、ほろ酔いで我慢しているうちに、いや、ほろ酔いが一番だよな、ほろ酔いしか勝たん。居酒屋に頻繁に行けないけど、いやいや、宅飲みが一番楽しいよな、宅飲みしか勝たん、と言ってる人です。庶民階級は支配階級の文化に拒否的です。象徴闘争を無効化しようと無視しようとします。そしてその対極にある機能主義、あるいは実用主義に傾くようになります。要は機能や実用性だけを重視するのです。生産労働者は他の諸階級に比べて小綺麗で清潔なインテリアや手入れがしやすいインテリア、あるいは価格の割に値打ちのある服を好む確率が高いのであるが、これらは結局のところ経済的必要性によって彼らに割り当てられるというのが実情とブルドゥは言います。これは一切の卓越化の放棄です。開き直りと言っても良いでしょう。庶民階級は卓越化しないというある種の卓越化を試みているのです。庶民階級に特有の現象として出る杭は打たれるというものがあります。庶民階級は卓越化の放棄をすることで庶民のままで居続けるという別のタイプの卓越化を図ります。それゆえ庶民階級の中で中間階級や支配階級に行こうとする、出し抜こうとする人には非常に冷たい態度をとります。そこで元の位置に戻そうとする力学が働きます。あいつは何様だ。こうして同調圧力、空気を読むといった現象が起こるわけです。また誰かが会話の中でブルジョアが使いそうな言葉を発したとき、庶民は卓越化の目論みとしてしか捉えられないのです。庶民同士の会話でいきなり、そのマインドでコンセンサスは得られるの、とりあえずそのタスクはペンティングだね、とか、それはハロー効果のせいだね、これは社会心理学の用語で、とか言ったら、こいつは何をインテリぶってるんだとイラつかせます。逆に庶民はこういう言葉遣いに慣れておらず、こういう言葉遣いをした時に冷たい態度を取られることが分かっているので、積極的に目立とうとしません。最後にブルドゥのディスタンク仕様に関する批判について取り上げます。まずディスタンク仕様は結局社会決定論じゃないか。結局生まれた家系や育った環境が人間の行動を決めるってことが言いたいんだろ。人間そんな単純じゃねえよ、という批判です。これは真っ向から反論させていただきます。ディスタンクシオンは社会決定論ではありません。とはいえ全ての行動の原因はその人に帰属されるという自己責任論でもないのです。その人の地位、身分、資本量、成功、失敗、挫折は全てその人によるものだという自己責任論は、責任の帰属先をただ一個人に着せただけの思考停止です。
かといって全てをその人を取り巻く環境のせいにするのも思考停止です。自己決定論も社会決定論も思考停止です。それに対しブルドゥはもっとしっかり考えようぜという態度なのです。そこでブルドゥはハビトゥスと行為の相互循環があるし、それを突き止めようという考え方をしたのです。私たちは自分の人生を振り返った時に、どうしてもあの時自分がこうしていればとか、自分が〇〇だったせいでこうなったと考えがちです。ですが、全ての原因を自分に着せても物事が解決しないことが多々あります。社会学は自己責任論だし、自分の人生をより広い視野で眺めるきっかけを与えてくれます。このディスタンクションは20世紀を代表する社会学の名著です。あなたが自分の人生をより深く考察したいと考えた時、この本には考察のためのたくさんの方法が書かれていますので、ぜひ読んでみてください。原著は分厚いです。入門としては100分で名著シリーズのものがおすすめです。またブルドゥディスタンクション講義、石井陽次郎著が非常におすすめです。今回は以上です。ご清聴ありがとうございました。